未来へ向けた希望の光。今日フェニックス花火は新たな思いを乗せて平原綾香さんの「ジュピター」フルバージョンでお送りいたします。皆様の気持ちを一つにしてカウントダウンで打ち上げます。復興祈願花火フェニックス、未来への希望。5、4、3、2、1、0。 Every day I listen to my heart. 胸の奥でつながってる果てしない時を。さあ、ここで白の点滅花火、これは世界平和への意味が込められています。そしてこの赤と青半分ずつの花火、そして桃色点滅花火、これはアメリカへの友好とピンク色で平和での興奮感を意味しています。平和の幸福感を意味しています。ここからはシラビクの連発です。世界中の爆弾が花火に変わったら、この意味が込められています。でも羽ばたいていこうということを意味しています。そしてここから7号の自差式発光球ですね。これはフェニックスでの採用は初です。未来へつながっていくという意味が込められています。同時打ちです。世界中のいろいろな国で爆弾が花火に変われば世界平和につながるという意味が込められています。そしてここからは金カムロの連発です。そしてこの銀カムロの中には
々な色の芯が入った錦カムロが登場してまいります。さあ、このいろいろな色の芯が入ってまいりました。これが世界